どうも、飛ばしです。今日で886日目でルームメイトのいびきと対処法ということで話していきたいと思っています。1月以降、ルームメイトが毎日いびきをかいてるんですけど、もちろん1月の中旬ぐらいにルームメイトにいびきをかいているってことをきちんと伝えて、それ以降、鼻の通りを良くするテープを、貼ってもらってるんですけど、そのストックが切れた時は、または、ルームメイトがテープを貼り忘れた時は、必ず僕はその6時半頃に目が覚めるんで、運がよく目が覚めない時もあるんですけど、基本的に6時半頃に大体目が覚めてしまうんで、その彼のいびきで起きるんですけど、その朝一発目の一言っていうのはおはようではなくて、昨日テープつけたって始まるんで、そのリビングルームで緊張感が走るんですけど、でその耳栓も今まで5つぐらい購入して、最も遮音性の高いものを、愛用しているんですけど、壁を突き抜けて選ばれし耳栓をも貫通してルームメイトのいびきは僕の、鼓膜へと到達するんですけど、その最終手段としてその TA で稼いだお金で$350もする睡眠用のイヤホンを購入したんで、その届くのが待ち遠しいんですけど、その耳だけで無駄にいいんで、その些細な音が気になってしまうのは仕方ないんですけど、その合計でおそらく今まで合計で半年ぐらいで$500ぐらいは自分の睡眠のために耳栓の用品に費やしたことを考えると実にくだらない出費なんですけど、そのルームメイトにできることはその鼻にテープをすること、そして自分にできることは耳栓をすること、実はもう一つできることがあるって僕は最近気づいたんですけど、それは毎日やっぱり一定の時間に必ず寝て、睡眠の質を最大限まで深めることなんですけど、その眠りがかなり深い時は結構朝8時まで最後までいびきに起きずに眠りつけるんですけど、だけどいつもより30分例えば遅く寝たりとか、シャワーを浴びる時間帯を遅めたり間違えたりすると、その眠りの浅くなってくる時間帯、つまりその朝方6時頃のいびきによって、必ず目が覚めてしまうとかことが最近分かったんですけど、でそのルームメイトは毎日いびきをして、その一定のサイクルでいびきをするんで、それ自分にとって実はその睡眠いいその睡眠障害の防止対策の研究対象になってるんですけど、眠りから朝までいびきをしてるんじゃなくて、そのいびきを数十分続けてから急に無音になる、無呼吸になってるか多分体勢を変えたか分かんないんですけど、ってことが僕の研究で、研究じゃないけど僕の調査で分かってるんで、その自分の睡眠サイクルとそのルームメイトのいびきサイクルがうまく重なれば、その怪獣のようないびきだったとしても、その深い眠りで気づくことすらないんですよ。だから僕の眠りが深い時にいびきを書いてくれればっておかしいんですけど、書いてくれれば僕は気づかずに平和に、眠ることができるんですけどって感じで、その12時ぴったりでいつも寝るってことをそのルームメイトと共通理解で、毎日を過ごしているんで、12時にいかに寝るかが、鍵となってくるなと思ったりもしました。そのルームメイトがいびきを書くという時点でそもそも睡眠に関しては絶望的ではあるんですけど、その英文構成とか手続きに関して助けてくれるので、自分ができる限りのことは、しようと思いました。その具体例として$350のイヤホンを買ったり、したんですけど、はい、ちょっといびきと格闘していきたいなと思います。ありがとうございました。